美味しそうですね。美味しいです。青森県イカもよく取れるんですよ。それでスルメを。この辺は小泊とかですね。津軽半島の上の方の海。すぐ焼けますよ。在青森的五所川原站，有一趟非常特别的本地列车。冬天车上会架起暖炉，供客人取暖和烧烤乌贼。很多铁道迷也从全国甚至世界各地慕名而来。津轻铁道诞生于1930年，由五所川原站到津轻中里站，总长20.7公里。津轻铁道的旁边就是大名鼎鼎的JR车站。与JR的现代化相比，津轻铁道的车站老旧，站内文字大多为手写。放置暖炉的传统也延续了80多年，处处透露着乡土气息。日本的老国铁和地方铁道在战后因为经营不善，消失了很多。津轻铁道也一度传闻要被废弃。このストーブ列車も、津軽鉄道が開業したのが1930年なんです。そうですそうです。この辺のお金持ちの人たちが地元の人たち移動手段がなかったので、それで、鉄道を作ろうっていうので始めた列車なんですよね。どこまでですか、このだるまストーブをつけてるっていうのはその当時からで、もともと津軽鉄道で車両を持ってないので、国鉄って言って今の JR、の前は国鉄って言って国で運営してる鉄道会社だったんですけど、そこで使ってた車両を、払い下げって言ってお下がりですね。で津軽鉄道で使ってたので、それで雪国で寒いので都会で使ってた列車だとっていうので、ここにあったこれと同じ座席があったんですけど、それを取ってだるまストーブつけたのが始まりなんですって。古き良きの感じですね。そうですね。青森县过去分为南部藩和津轻藩，暖炉列车行驶的部分是津轻藩。当地出身的作家太宰治曾经在自己的小说《津轻》中写道，老家金木町的町长从东京坐火车回家，站员告知他，日本没有他要去的芦野公园这个车站。町长大怒之下，逼着站员查了半个小时，才买到了回家的车票。彼がまだ元気だった頃に自分のふるさとがここの沿線の金木っていうところなんですよ。そこに帰る時にこの列車を使って帰ったりとかもしてるし、その周さんが呼んでくれた津軽にも津軽鉄道って出てくるんですよね。その作品書いた当時はまだ五所川原と金木合併してなかったので金木村だったんですけど、それでももう県内でもかなり有名な大地主のお坊ちゃんなので、賞もいいですね。そうなんですね。この間その翻訳された本を手に持って津軽半島を巡る旅をしてる方いました。如今，很多人坐着暖炉列车来到金木拜访太宰治的故居斜阳馆。由于少子化等原因，津轻铁道的年间乘车人数已经从鼎盛时期的250万跌到了30万。公司赤字严重，但依然在勉力支持，因为那句始终不变的宣传语：故乡在这里。